日本株を冷静に見ると、やっぱり安いなっていうことをですね、考えた投資家が、まあ、増えてるんではないのかなっていうのは、私は普通に日経新聞の年末年始の日経新聞をしっかり読んでいれば、結構ですね、まあアメリカと日本とドイツの、こっから向こう12ヶ月後ぐらいのですね、増益予想とか見ると、日本がまあ一番良かったりするわけですよね。増益すれば EPS がまあ増えていくわけで。で、今現在でも日本株っていうのはそういう意味で PR 的に見ると、アメリカなんかに比べても結構割安に放置されたままで、まあ、去年は来たと。まあそうは言ってもね、1989年の12月29日の、まあ、38,915 円で終わったものの次に高い値段で、2021年は終わったっていうことらしいですけどね。ですけども、1年間で 4.9% ぐらいでしたかね。ありましたけれども、まあ、途中2回ほど37,000円台があったりしたので、結構高いところで掴んだ人は、年末までにまた負けちゃったりもしたし、あと個人投資家はマザーズが急落してきたんで、結構負けてますよね。まあ去年の日本の株っていうのは、もう外人は最初は買ったんだけど、結局年末にかけて、まあ売り越してしまったし、買ったのは事業法人。まあ事業法人はどちらかというと、まあ自社株買いですかね。あと個人投資家。外人は売って、まあその他信託銀行とか、GPIF のような、ああいった年金のお金も、上がるとリバランスで上がった分ちょっと売りますんでね。どうしても、売り越しになってきます。あんまり買いの主体がなかったんですよね。で、日本の個人のお金もほとんど、まあ、アメリカの、まあ、S&P500 種の投資信託の方に、まあ、7兆円も流れちゃったみたいですから、まあ、なかなか日本のお金も日本の株の投資にあんまり回ってなかったのですよね。個人の場合もね。まあ、それでも個人は買い越しました。2022年っていうのは冷静に考えると、やっぱり日本株買うしかないんじゃないのっていうふうに、まあ思った人が、まあこの年末年始いろいろ考えながら、そんなふうに思ったんではないのかなっていう気がしますね。毎日の政治やニュースを投資に活かしたい方は、チャンネル登録をどうぞ。